そして3つ目、布団に入る前にリラックスしましょう。ハーブティーを飲んだり軽くストレッチしたりすると寝つきが良くなるんですよね。気持ちも体もリラックスすることが大事なんです。これらの工夫を取り入れることでぐっすり眠れるようになるかもしれません。ぜひ試してみてください。いかがでしたか？今日お話しした内容を意識するだけで睡眠の質がぐっと上がると思います。もし最近眠れていないなと感じるのであれば、体内時計を意識する、食事を見直す、睡眠の環境を整える、この3つから始めてみてくださいね。それでもなかなか眠れないなという方もいらっしゃるかと思います。そんな時は専門家、医療機関にぜひ相談してみてくださいね。詳しくは概要欄をチェックしてみてください。それでは次回の動画でまたお会いしましょう。